승강회장은 노르핀포츠 마에 노르핀포츠 앞입니다. 下一站是 노르핀포츠前 離島航路の玄関口 鹿児島航空区に入ります。 The next stop is Izuro. The next stop is Izuro.
近代日本の原動力となった鹿児島の歴史や先人たちの偉業などを映像、ロボット、ハイテク技術を使った多彩な演出によって楽しく分かりやすく展示している維新ふるさと館が、幕末から明治維新に活躍した西郷隆盛や大久保利通などの生誕地であり、偉人の町と呼ばれる鍛冶屋町に1994年に開館いたしました。鍛冶屋町は島田派生時代には戸数70戸ほどで貧しい下級武士たちの屋敷町でございましたが、最後に大久保の他にも大山県知事、総合弁護士、総理大臣を務めた黒田清隆、山本文乃少尉など大臣、会長級の人物も10名近く輩出している、まさに偉人誕生の町なのでございます。大久保利通は青函論で西郷と袂を分かち、西郷が城山に生涯を閉じた後、わずか半年経ちました翌年の1878年5月14日に暗殺されております。維新の最も有名な英雄2人が相前後して鍛冶屋町に生まれ、ほとんど同時に、しかも全く逆の立場でこの世を去ったのは皮肉な運命でございます。西郷隆盛誕生地、大久保利通生い立ちの地は次でお降りください。
こちらの右側が西郷隆盛生誕の地でございます。どうぞ、中央駅でございます。